っしゃよっしゃ食ったよっしゃうわぁはい、お疲れ様です。くしたみです。今日は人気のないの池、最近人があんまりいないの池に来てみました。まあまあ日当たりがいいんでワンチャンありそうなんで、で今回はね、釣りする前にまず福袋、福箱ですね。視聴者さんから送ってもらったプレゼントあるんで、それを開封してその後釣りしていこうかなと思います。これはえげつねえだろ。いっちゃん最初に目に入ってきたのが、シャクワンとタイニー。いや、マジこれちょっとやりすぎでしょ。いやー、ちょっとこれも70釣れたら返却します。これはいかちいわ。しかもこれ3本目だぜ、俺。よっしゃ食った太い。うわうわ元気すぎる。タイムフィッシュー、届きました。前回、前々回かな、メガバスの FZ80XBJ のロットをゲットしたよっていう動画を上げたと思うんですが、その時になんか心の声が入ってたみたいで、本当に送っていただきました。開けていきます。おっと、この封筒に入っとるっちゅうことは請求書か脅迫状ですね。ああ、どうだろう、なんか個人情報とか書いてあったら嫌なんで、これは後でゆっくり。脅迫状だったら今読んだ方がネタか。じゃあ本題、メインの方いきますよ。はい、もう分かりますね、あれですけどね、もう僕ぐらいになるとサイズではビビらんからね。いや待て、いやにしてもでかいな、思ったより。うん、ほぼ新品じゃねえかよ。ワイヤーガード、でけえな。うん、いやーいやーいやー、はい、視聴者さんから送っていただきました。ギラギラ攻撃ですね。いや、そんなでかくないだろうと思ってたけど、まあまあでけえな、まあまあ重てえな。まあちょっと今ね、出勤前なんで投げれないんですが、ちょっと尺腕と並べてみた。いや、でけえな、こう見るとな。
日白状の方読ませてもらったんですけど、一応レンタルということで書いてはあったんだけど、返却条件が70のバスを釣ったら返却しても良いと釣れるわけねえだろ琵琶湖じゃねえんだからおるかもしれんけどな。船かな、よし、うわあ、フロントがっつり食っとるやん。よいしょ、あ、待って、こいつペアだった？泳がしてから取り合うと。ごめんよ、サクッと外そう、サクッと。よいしょ、危ない危ない、はい、センキュー。